私はベロブルグ大守護者の後継者、シルバーメインのリーダー、ブローニャランドである。今のは格式を重んじた自己紹介に過ぎない。私のことはブローニャと呼べばいい。昨晩悪夢を見た。ごめんなさい、まだ少し眠いみたい。もう少し散歩してもいい？遠くまでは行かないから心配しないで。また明日。時々自分が自分ではなくある種のシンボルだと錯覚することがある。大守護者を継承するのは他の人間でも問題ない、そんな風に考えるの。この気持ちがどこから来るのかわからないけど、このままではいけないと思う。喧騒者は城壁を築き、私たちから吹雪を遠ざけた。でも私たちは吹雪がまだ吹き荒れていることを決して忘れてはならない。黄金シアターからかすかに聞こえる歌声、早朝に響く慌ただしい人々の足音、夜の静かなクリフォト城。少し矛盾しているかもしれないけど、全部好ましいと思ってる。悪を裁くときは怒りを抑えて出現しないようにしている場合が多い。前線で過ごす時間が長くなると官邸でゆっくり休みたい願望が強くなる。でもいざ官邸のベッドで横になると前線の状況が心配になる。これがお母様が言う責任というもの。太陽の日は春分を祝うための祭日だった。でも今のベロブルグの人々にとってはただの休暇に過ぎない。私は太陽の日の本来の意味を取り戻したいと思っている。ジェパード受衛官、彼はベロブルグの鉄壁と表現しても過言ではないと思う。ここでは守ることは攻めることよりはるかに難しい。昔の話だけれど、お母様たちが会議を行う際は私も出席を許されていたの。セーバルさんはいつも私の疑問に対して丁寧に答えてくれた。あの日々はもうはるか遠くの出来事のように思える。彼女は私から褒められるたびに必死に嬉しさを表情に出さないようにしている。理解できて当然でしょ。私も同じような練習をしたことがあるもの。私はお母様を尊敬している。ただ私の記憶にあるお母様とは違っていて、あるいは私が勝手にお母様の姿を作り上げていたのかもしれない。あの出会いは本来ならばある種の災難だったのかもしれないけど、新しい未来の始まりとなった。ゼーレに聞かれたらまた道理を解いていると言われるかもしれない。